どうもミスターガンですけど、今日はですね、津軽プロレス、皆さんご存知ですか？もうないんですけどね、津軽プロレスで行われた五作対ミスターガンですけのシングルマッチ、これについてねちょっと語ってみようかなと思います。まあ知らない人が多いと思うんですが、津軽プロレスってあったんですよ、数年前まで。でエースがね五作で、まあ、津軽プロレスですから青森出身の五作がエースでね、で自分とか、まあ、ガッツワールドの選手とか、まあ、女子の選手とかも出てたのかな。で 青森県で興行やってたんですけど、確か旗揚げ第2戦だったかな、俺と五作のシングルマッチがメインでやったのが。でまあ五作もねチケット売ったりとか、まあ彼なりに頑張ってはいたんでしょうけども、まあメインで自分とねやるっていうことで、今から6年前ぐらいなのかな、でまあそれなりのね覚悟を持ってこのカードを組んで、まあその試合に挑んでくると思うじゃないですか。津軽プロレスのエースですよ。で自分もまあね埼玉に住んでたんで、当時はで東京からまあバスで行ったのかな。でお昼2時とか3時からの興行だったと思うんですけど、まあ午前中に着いて控室入りますよね。したらねびっくりしたんですけど、お昼頃かな五作が、まあ、会場に来て、まあ、挨拶するじゃないですか。したらね五作がね泥酔してたんですよ。その日のもう3時から試合始まるんですよ。でお昼、その日のお昼の時点で泥酔してるんですよ。酔っ払ってるんですよ。ありえないでしょ。ありえないんですよ。まあ自分もね YouTube で酒の失敗の話してますけど、まあね人の話言えないんじゃないかっていう話もありますけど、自分の団体ですよ、津軽プロレスエースですよね。自分が一番ポスターに大きくのって津軽プロレスのエースが青森のね試合当日メインイベントで試合する人間がお昼の時点で泥酔してるんですよ。泥酔した状態で会場に来やがって、でなんでお前酔っ払ってんじゃんつって、いつまで飲んでたんだよって言ったら、さっきまで飲んでましたって言うんですよ。午前中の、まあ、10時か11時まで。頭はおかしいでしょ。でこれはって思いましてね、まあ試合まであと数時間しかないんで、でまあ試合したら案の定まあ酔っ払っててグダグダですよ、言ってしまえば。もう始まって30秒ぐらいしてから、あもうこれダメだと思ってね。で試合内容としてはあんま覚えてないですけど、まあ俺がボコボコにしてしたと思いますね。して終わったのかな。だから当日、まあ青森の、まあ、田舎のお客さんでね、まあお子さん、ちっちゃいお子さんとか、まあお年寄りの方とか見に来られてたんですが、まあ
本当ならね、こうまあいい試合っていうか明るく楽しい試合っていう感じのコンセプトなんですよね、その津軽プロレス。そういう感じで僕もやりたかったんですけど、もうそういうなんていうのかな、ちゃんとした試合ができる状態ではなくて、5作がなので、もうあのもう自然的に叩き潰すようなプロレスになっちゃうんですよね。それはしょうがないんで。でお客さん置いてきぼりみたいな試合に結局なってしまって、で試合後もマイクでもう公開説教ですよね。公開説教して何のためにプロレスやってんのみたいな、で僕もほら一回引退してね、5年ぐらいブランクがあって復帰して、当時まあ40いくつだったのかな、46かそれぐらいだったと思うんですけど、俺がで、お前いくつだったら40ですって、なんかこうやる気というか、もうやる気も感じられないし、そういうプロレスラーとしてのプライドも感じられないし、何のためやってんのかなこいつはって思ってね、たま泣きながらどうのこうのって言ってましたけど、と思いながらね、まあ可愛い後輩なんでね、なんとかしてあげたいなっていうつもりで僕も試合に臨んだんですけどね、まあそういう感じで、で結局津軽プロレスもその後何戦かしてもう潰れちゃいましてね、潰れるというかね、潰れる前にねびっくりするのがあのエースの5作が解雇されたっていうのが笑うでしょ、津軽プロレスのエースが解雇ですよ、そんなのあります？ないでしょ。新日本プロレスでね、まあ選手がこう上の選手がこうクビになるとかいなくなるってありますけど、津軽プロレスって5作しかいないですよ、基本的にその所属の地元の。それがいなくなるってどういうことみたいな話でしょ。エースがクビになって5作がクビになったらもう津軽プロレスね続ける意味もないですしね、それはなくなりますよねまあね、津軽プロレスはまあね楽しいっていうかね、その終わった後に打ち上げとかもやってたんで、まあ、僕たちは楽しみにこう津軽プロレスに参戦するの楽しみにしてたんですけどね、まあ、数千で亡くなりましたね。まあとにかくだから5作っていうのはまあそのね、のんびりしてるというか、そういう なんていうのかな抜けてるというか、自分がエースという自覚も多分なかったんでしょうね。自覚があったらその試合当日のねお昼まで飲まないでしょ。まあお前が言うなって言われるかもしれませんが、僕もねお酒で試合飛ばしたことありますんでまあね、昔のプロレスラーはそうなんていうのかな、昔のプロレスラーらしいというかね、今だと多分ありえないと思うんですけど、そういう話がありましたということで、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ミスターガヌスケでした。バイバイ。今日もこの